こんにちは。久しぶりの動画投稿となります。どういった動画を出すかをいろいろ考えていたのですが、まずは五目クエストの対局動画としました。この対局を撮影した日に気づいたのですが、レート1700以上の対局についてタラニコフルールが導入されたようですね。タラニコフルールは今動画上でやっているものですが、慣れないうちは難しいかもしれません。簡単に言うと、先手側が一方的に形を決めるのは強すぎるので、お互いの合意によって最初の形を決めようというルールです。なるべくルールを簡潔に、かつ幅広い形が打てるよう調整されたルールです。かつて、開局についてのルールは国際的な会議でいろいろ揉めたのですが、タラニコフルールは2025年5月現在公式に採用されているルールの初期案という見方がいいと思います。と言ってもほぼ同じものですが、今後はタラニコフルールでの対局が飛躍的に増えると思いますので、そういう観点での動画も少しずつ作っていこうと考えています。今すぐに言える簡単なものとしては、3手目か4手目のどちらかを自分で打つようにすると比較的安定します。自分一人で形を決定できないという性質上、どうしてもある程度いろいろな形を打てるようになる必要があります。相手も自分もそんなに知らない局面になることが少なくないですね。過去の蓄積の多い定石は存在しますので、そういう定石を選ぶと事前の勉強量がいきやすいです。今やっている対局では、3手目4手目を両方とも相手が打ちました。これは前例がそんなには多くない進行と思います。黒が打ちやすい力戦型でしょうか。私の知識は8手目までで切れているので、先ほど右側に桂馬で飛び出した手は適当に打ちました。互いに桂馬に囲み合う展開では先行している方が半歩リードと思います。レンジは有利と言っても1手のミスで台無しになりやすいです。その上、黒はミスした後のリカバリーが難しいので一般的に白より大変だと思います。局面では黒の方が先に打つため、少し黒が打ちやすくなることが多いです。すごく大雑把ですが、自分で局面を切り開いていきたいなら黒、相手のミスをじっくり待つなら白でしょうか。個人的には白の方が精神的には楽ですが勝ちやすいのは黒だと感じることが多いですね。さて、局面は黒が白を包囲しています。この時点で局面では黒がだいぶ有利だと思います。有利な局面を具体的な勝ちにつなげられるかが問題です。序盤や中盤で優勢になっても、最後の着地を間違えると全て水の泡です。この時点でうまく打てれば勝ちそうだと意識していますが、油断は禁物です。しばしば、レンジで上達するにあたって定石の暗記が必要かと聞かれることがあります。おそらく初心者の方の質問という前提でお答えしますと、正直に言ってあまり重要ではないです。最後に勝ちきれるかどうかがはるかに大事です。五目クエストには1人で練習という項目があります。その中に白い練習問題、単純白い3手というものがあります。始めたばかりのうちは対局前に何問か解いて頭を鳴らしてから対局するのをおすすめします。人によって何を練習してるかが違うので一概に言えませんが、ほとんど考えずに解けるようになれば黄色レート水準と思います。練習方法については別動画を作りたいですね。さて、局面は長考中です。あ、打ちましたね。3を引こうか考えていましたが、読み切れなかったので連を補充して力をためました。基本的な方針は左側の広い場所に攻めていくことですが、相手の受けによっては右上に展開します。これは予定通り左側に攻めます。白は黒の連を間接的に止めましたが、このライン自体はまだ生きています。3匹は右側にも使い道があるので一旦得と捉えています。次の手で間違えると全て瓦解するので慎重に。迷ってますね。候補が複数あると正解が分かりにくいんですよね。素直に左側に打つ手、右側に転戦する手など魅力的な手が多い。長いのでカットしました。攻めは矢倉という格言を信じていきます。
白の少ない左側に逃げながらの矢倉はセオリー通りの攻めです。横と斜めに連を作っていますが、どちらも止められないという読みをしています。つまりこれで勝ちを読み切ったつもりでいるのですが、この白の受けは桂馬の網を作る強力な手。黒は斜めの3から連打があるのでこれで詰みだと考えていました。この局面は一旦3を引くしかないと思います。すぐに次の3を打とうとしていましたが、上止めで積まないことに気づいて動揺。こういうことがあるからレンジは難しい。この時点だと勝ちが分かってません。とりあえず得っぽい3を決めてから考えるスタイル。本当はこういう打ち方は良くないです。5目クエストは持ち時間が少ないので仕方がない面もありますが、この攻めが頓挫するといきなり敗勢なので相当慌ててます。長いのでカット。この手は正直何にも読めていないのですが、白の桂馬の網を破る手は価値が高いだろうという苦肉の策です。頼むから勝っていてほしい。白は黒の左右の連携を断つ急所の受けですが、困ってそうですね。こちらも残り45秒しかないのでさっぱりわからない。連をいっぱい作って祈るのが大体強いです。内側にこもっていて良くないようですが、これは相手の選択肢を限定する意味があります。広く打つと自分の選択肢が多くなりますが、相手のも多くなります。局面が勝ちに近いと判断した時は徐々に狭く打っていき、相手の受けの余地をなくします。なお、このプロセスは失敗するとほとんどの場合負けます。こういった理由から最後の最後まで勝敗は分かりません。後から解析ソフトで調べると解消だったり全然ダメだったりするんですけどね。可能な限り読み切るのが理想ですが、時間が短いので最後は己を信じることになります。この手は黒の使用を先手で受けています。黒は逆から止めることで使用復活。これで勝っているかは分かりません。あとは指運ですかね。白の飛び4は黒の使用を長連筋にして止めています。黒が左下に抜けていく筋を警戒しましたが、内側に使用があります。ご視聴いただきありがとうございました。